ここで台風16号の情報をお伝えします。まず雲の画像からご覧ください。現在のひまわり画像を見ますと、こちらですね、ここに台風16号の雲があります。この時間ベトナム北部の沿岸部付近に中心があるというふうに見られます。でこの後の進路ですけれども、引き続き西寄りに進みます。勢力の方だいぶ衰えてきました。現在も1000ヘクトパスカルとなっていますが、この後明日の午前3時までには、熱帯低気圧に変わるというふうに見ています。日本へのこの台風の影響はありません。以上、台風情報をお伝えしました。